週刊フリーブレイズ。はい、このコーナー週刊フリーブレイズはアイスホッケーアジアリーグの東北フリーブレイズの選手や、チームの皆さんのインタビューを毎週お届けしています。さて、先週末で、フリーブレイズの3年目のレギュラーシーズンが終了ということになりました。ということで、シーズンが終了したらこの方にと思っていました、クリス若林監督にお話をお伺いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。何か2月でシーズンが終わってしまうのは寂しい気持ちがありますが、今クリスさん頭の中でも今どんなことを考えていらっしゃるんですか？まあそうですね、もちろん3月でプレー、し続けるっていうのが、うん、まあ、結構習慣的になってきたんですけども、はい、まあ、シーズン終わってちょっと寂しい気持ちもありますし、はい、まあ、反面、まあ、よく頑張ったなっていう部分もありますので、まあ、本当にあのプレーオフに行けなかったっていうのは非常に残念な結果で、ファンの皆さんには非常に申し訳なく思ってるんですけども、まあ、そのフリーブレイズが、まあ、常に優勝争いできるようなチームに成長するためにはこういう、まあ、苦い経験も、あの必要だと思いますので、まあ、前向きに捉えますと、まあ、充実したシーズンとも言えるかなとは思いますけど、はい。先週末のレギュラーシーズンのラスト2試合、バックスとの2試合も激しい試合になりましたね。この2連戦はいかがでしたか？はい、まあ、本当に選手たちのこう情熱やこう気迫とか、はい、そういう、ホッケーに対しての真剣さが現れた週末だったと思うんですよね。まあ、プレーオフもない状況で、まあ、勝たないといけない、いいプレーをしないといけないっていう、のをしっかり、表現できたと思うんですよね。まあ、勝ち負け、まあ、結果は別として姿勢は、はい、素晴らしかったので、やっぱりそういう面ではこう一皮むけた選手もいたんではないかなと。こういう状況でもやんないといけないっていうのが、まあ、本当にそういうと細かいところなんですけど、まあ、プロのアイスホッケー選手としては非常に大事な部分でもあると思いますので、はい、本当にみんなよく頑張ってくれたと思います。はい、最終戦が終わった後のロッカールームでクリスさんは選手にどんなことを話したんですか？まあ、本当にいろいろこう山あり谷ありのシーズンで、まあ、まあ、スタートを苦しんだ中、はい、よくみんな、まあ、中盤後半、こう踏ん張ってこう、まあ、少し面白くしたなっていうのは、まあ、みんなの成長の証だと、思うっていう話をしましたね。で、本当に全然こう落ち込む、必要はないと思いますし、しっかり最後まで戦ったっていう話はしたんで、はい、まあ、結果はしっかり受け止めて、はい、でもこの経験は絶対生きてくると思うので、まあ、そこだけですよね。はい、もう前を向いて、はい、次のことを考えていかないといけないと思いますので、はい、もちろん今シーズンの、まあ、今回の成績もクリスさんなりにやはり分析もされていると思うんですが、まあ、そのお話もありました、こう開幕のスタートダッシュにできなかったことですとか、あとはどうしてもこう12月の東京、札幌での連敗などが非常にまあ大きかったように思えるんですが、今回、まあ、惜しくもですけどプレーオフを逃してしまったその要因というのは、まあ、その中でも選手頑張ったと思うんですが、その今回の成績の要因というのはどういうところだと分析していますか？まあ、簡単に言いますと、まあ、そのチームの柱になるべく選手が、はい、思った以上に、まあ、数字は残せなかったっていうのは、うん、これは正直、あります。まあ、これ外国人選手に負担が大きいんですけども、はい、3人とも新しくなり、でまあ、1人の枠が減り、はい、でまあ、その中で日本人の選手がもっともっとその穴を埋めていかないといけないというシーズンだったんですけども、はい、まあ、そこができず、はい、まあ、そういう
ところが非常に、プレーオフに、繋がらなかった結果だと思うんですね、はい、やっぱり数字ということになればやはりフォワード陣ということになるんですか。去年のチームと比べますとどうしても得点力のダウンはあるんですけども、あとはチームの守りもいい時はすごい良かったと思うんですね、はい、今年のフリーブレイズは、こう守り勝ちってい こうゲームが印象、どっちかというと印象的だったと思うんですね、はい、こうノーガードの打ち合いで勝つよりは守って、うん、耐えて耐えて、はい、勝つっていうゲームだったんですけども、そういう中でも、一つのピリオドの中で大量失点とかも多々ありましたので、全部そのオフェンスっていうところは言えないと思うんですけど、うん、はい、なるほど。逆に、非常にこの、9月から2月までのシーズンの中でクリスさんの期待以上に伸びた選手もいるかと思うんですが、そういう選手は思い当たりますか。数字には現れないんですけど、山下拓郎、はいはい、ルーキーながら、非常にこう、脇役で泥臭いプレーですかね、うん、そういうプレーがすごい目立って、非常に貢献度は高いなっていうのは、うん、はい、あります。本当に体もあって、将来的にもっともっとこう今度はスコアシートに、はい、見えるような活躍は、うん、期待できると思うんですけども、うん、はい、1年目としては非常に期待以上の、はい、プレーを見せて、くれましたね、はい。田中剛選手とセットを組む機会も本当に多くて、そこから吸収している部分も多いんでしょうね。そうですね、本当にプレー一緒にプレーしてセットの中でこういう動きとか、非常に、ホッケーの勉強にはなっていると思いますし、はい、あとはその日々、田中剛がどういう準備を 毎日練習前にして、練習後に何をしているかとか、そういうのもこう見て、はい、吸収していると思いますので、そこはチームとしては大きい、キャプテンの存在は大きいですよね、はい。あとはもう一人、ルーキーでディフェンスの関谷選手、非常に個人的にもすごいこう伸びたなっていうふうに見えてた選手だったんですが、はい、関谷選手についてはこのシーズンでの成長はどう見えましたか。そうですね、入団当時はどこまでこうできるか分からなかったんですけども、はい、非常にこう中学から結構注目されている選手で、はい、スケーティングもいいですし、そのパックのこう技術もそこそこありますので、ただどこまでアジアリーグのプレーで通用するか、ちょっと体も大きくないですし、はい、はい、っていうのは不安あったんですけども、ちょっと彼にとってはラッキーだったと思うんですけど、シーズン、スタート当時に萩原と今城が、はい、怪我して、でそこから少しずつこうアイスタイムが増え、はい、で最終的にはそこでパワープレーも起用され、本当に、彼もそこまで起用されると思ってたかどうかは分かんないですけど、はいはい、勝ち取って、はい、非常にもう将来が明るい選手だと思うんですよね、はい。あとは、全日本のみの出場になってしまったリック選手、そしてシーズン途中から入った熊谷選手、そして、木本選手も今シーズン加わったわけで、これらの選手これからますます伸びていってほしい存在かと思いますが、いかがですか。はい、もちろんそうですね、その子の、関谷も含めてこう、仲いい、グループなんですよね、うん、で雰囲気もいいですし、チームに溶け込んでるんで、あとは仲良しクラブじゃないですけど、うんうんうん、そこで自分たちに厳しく競争して、もっともっとレベルアップしてほしいので、うん、でリックは本当にホッケーに対して真面目でストイックで、はい、
まあ、そのゴールに向かう姿勢があるので、まあ、点数につながるプレーがたくさん生まれるんですね、まあ、練習でもそうなんですけど、はい、まあ、あのまだ若くてやんちゃですけど、まあ、逆に そこが彼のいいところなのかなっていうのは思いますし、はい、でまあ、熊谷木本もあの途中で、はいはい、入団ということで、まあ、最初はいろいろ戸惑いあったと思うんですけど、あの、まあ、一生懸命やる2人なの で、まあ、チーム思いですし、まあ、もっともっと、まあ、体を作って経験積んで、氷の上でチームに貢献できるようになってもらいたいですよね。そして、シーズン途中もう一人、デイブコーチ、はい、彼も、途中から、まあ、最初は、ね、クリスさん一人のみというベンチだったんですけれども、デイブコーチが来た、いい影響というか効果はどんなところがありましたか？いや、あのやはり彼のアイスホッケーの知識は豊富 で、まあ、キャラクター的にも非常にあのこうポジティブな、はい、こうオーラを出す方なんで、であとまあ外国人ということでこう、はい、接し方がこうにあの違う接し方ができるんですよね、はい、あのまあ、外国人ということで、うん、日本人もこう受け方がちょっと違うと思うんですよね、はい、日本人と日本人同士ですと、まあ、でもあの彼非常にコミュニケーションもあのまあ、言葉の壁はありますけど、はい、彼なりにこ うまく取ってたなとは思いますし、でどうしてもこう一人でこう見るこう範囲と二人で見える範囲は全然違うと思いますし、はい、こう若い選手に特にこう教えれる時間も全然違うと思いますので、はい、あの彼のこう加入はまあ、今シーズンチームとっても大きかったと思うんですけど、はい、今後のこう若手の育成のためにもすごいあのなったと思いますので、うん、その成果も今後またもっともっと見れるんではないかなと思いますけど、はい、分かりました。さて、もう来季どう戦っていくかということにも目はすでに向いていると思います。まあ、シーズンまたばかりで言うとあれなんですけれども、はい、ここを変えていかなければいけない、もっと伸ばしていかなければいけない、さまざま考えていらっしゃると思いますが、いかがですか、来季に向けては。そうですね、あの、まあ、もっと上を目指すためには、はい、もともと厳しいこう、まあ、練習環境ですよね、うん、あの一つ一つの練習がもう少しこう締まって、はい、競争して、うん、でこうその中でもこう負けたくない気持ちを持たせたり、あの勝たないといけないってい こう責任感を持たすっていう、あのそういう環境をもっともっと日々作らないと、はい、強いチームにはなれないのかなっていうのは、すごいあの今年感じましたので、まあ、少しずつちょっとチームの、まあ、文化を、はいはい、変えていきたいなと、はい、もっと雰囲気を厳しく、まあ、厳しくっていうよりあのもっと貪欲にこう一生懸命やる選手たちを、集めていかないといけないのかなっていう、うん、はい、ただこう言葉悪いですけど慣れ合うではなくて、はい、同じポジションの中で争ったりということですか。そうですね、で、まあ、あとはその上手いだけじゃダメだと思うんですよね。はい、はい、だからまあそういういろんな役割はあると思うんですけど、うん、あの最終的にはその勝ち負けっていうのはこのハートのところで決まると思うんですよね、はい、そこで苦しい一番苦しい状況の中でどれだけ頑張れるかっていうのが大きいと思いますので、まあ、そういう気持ちを持った選手をもっともっとチームに入れて、まあ育てていきたいなとは思います、ね、はい、ブレイズの今のメンバーの中ではどなたですか、一番こうそういう逆境でも強いハートを持っている方というのは。まあやっぱりキャプテンが一番ですよね、うん、まあどんな状況でも淡々ともうベストを尽くして一生懸命やるっていうのが、うん、はい、で人間ってこういい時は、はい、
誰でもこう乗ってできるんですけど、うん、勝ってる時とかはそうですよね、はい、そうですね。でも苦しい時っていうのが一番こう必要な状況ではだと思うんですよね、はい、そこで先頭に立ってこうチーム引っ張って、いや一緒にやろうぜとか、うん、見てろよとか、そういうこう選手がもっともっといないと、はい、あの、まあ、どうしてもチームスポーツなので、はいはい、一人ではできないと思うんですよね、はい、分かりました。あとはどうでしょう、来季に向けて考えてらっしゃることはもしありましたら。いや、あのベースは本当に変わらないと思うんですよね、はい、あの、まあ、今言った感じで、まあ、ハードワークっていうのが基本にあると思いますし、はい、でまあ、それがないとこう人に伝わらないと思いますので、うん、まあ、そういうのをしっかり氷の上で表現して、皆さんにこう応援したくなるようなチームに、はい、なりたいと思いますし、であとは、まあ、氷 の, あの外の部分でもしっかりいろんな活動をして、あの、まあ、ホッケーを知らない方でも、はい、ああこの人たちいい人たちだなっていうふうに思えるような集団にはしていきたいですね、まあ、今季も、ね、こう移籍してきたばかりの川本選手などを中心にそういう地域貢献活動は選手の皆さん積極的に頑張ってましたね。そうですね、はい、あのそこは本当にチームの考えと彼の考えが、はい、マッチして、はい、まあ、彼のそういう良さを、すごいあの出すことができたと思いますし、はい、まあ、チームももっともっとそういうのをやっていかないといけないっていうのはあの感じてましたので、はい、あの来季も、はい、もっともっとそういう活動をしていきたいなとは思ってます、はい、今シーズンも本当に、まあ、八戸もそうですし、もう今回は、長野、神戸、名古屋にも行ったりとこう全国にこうアイスホッケーをね、良さを伝えてきたブリーブレーズも全国のファンの歓声がどの会場でもあったかと思いますが、ファンの皆さんにこうどんな思いを持ってらっしゃいますか。そうですね、この素晴らしいスポーツをもっともっといろんな人に知っていただいて、はい、でまあ、フリーブレーズっていうチームのこう良さもこうたくさんアピールして、もう本当にこのスポーツが、まあ、どこ行っても、ああ面白いね、知ってるよっていうようなスポーツにはあのしていきたいと、思ってますし、で、まあ、それを、まあ、フリーブレーズが先頭を切ってやっていかないといけないっていうのは感じてますので、はいはい、まあ、少し八戸のファンの皆さんはもっともっと八戸でっていう思いもあると思うんですけども、そこもしっかりチームとしてやっていきたいと思うんですが、それ以外の部分も、はい、あのチームとしてやっていかないといけないと思いますので、まあ、みんながハッピーに最後なれるように、はい、あの一つずつあの階段を上っていきたいと思います。さあ、もうレギュラーシーズン終わっても来季に向けて、悔しい気持ちを持っている選手たちもまたこの悔しさをまた来シーズンきっと晴らしてくれると思っております、ぜひ来季に向けての思いを最後ラジオ機の方にクリス監督からお願いしたいと思います、はい、まあ、今シーズン、ちょっと短くなってしまったんですけども、たくさんのご声援、本当に感謝しております。ありがとうございます、まあ、本当にあの震災が起きた中、我々よりもっともっと苦しんでいる人たちもたくさん、いたと思うんですけども、そういう状況でもフリーブレーズを応援していただいて、まあ、チームの、力になり、まあ、それを少しでもあの皆さんに恩返しできるように我々は戦ってき、ましたが、まあ、この、残念な、気持ちを、また、夏から、心の中に染み込ませ、たくさん汗をかいてですね、まあ、結果もそうですけど、もっともっといいチームだって言われるようにいろんな面で努力をしていきたいと思いますので、はいはい、まあ、来年こそ、単独優勝、そうですね、はいはいはい、勝ち取っていきたいと思いますので、またフリーブレーズを
見守っていただきたいなと思いますのでよろしくお願いします。はい、もう早く、まあ、これからプレーオフなんですが、早く来シーズンがやってこないかなという気持ちが、伝わってまいります。ということで、今週の週刊フリーブレイズ、クリス若林監督でした。ありがとうございました。ありがとうございました。